音楽理論講座第5回目です。今回は7度になります。おしゃれコードの代名詞としてセブンスコードなんて耳にしたことありませんか？もともとジャズや R&B などでよく利用されていましたが、最近ではポップスでもよく使われるようになったコードです。それでは始めていきましょう。7度にもメジャーとマイナーの2種類がありますね。まずはメジャーから。はい、読み方は C メジャーセブンス。 C のコードは1度、3度、5度でしたね。それに7度が新しく加わりました。わかりやすく7とついていますね。三角はメジャーを表します。 C メジャーセブンス。弾く場所はもちろん7度ですね。1度と7度は隣同士でしたよね。そう、オクターブの隣にメジャーセブンスがあります。はい、何とも言えない響きですね。次はこちら C7 です。弾く場所はメジャーセブンスの隣、マイナーセブンスになりますね。どんな響きがするのか弾いてみましょう。はい、これも何とも言えないですけども、メジャーセブンスよりも安定して聞こえますね。数字の7だけの場合はマイナー7を弾きます。メジャーセブンスとセブンス間違えないように気をつけましょう。では実際にコード進行に合わせて弾いてみましょう。キーは C ですね。ベースのセブンスコードは5度を省いて、ルート3度、7度を弾くのが基本的ですね。やってみましょう。まず1度、C メジャー7。ルートと3度。ルートと3度。はい。そして薬指で、オクターブのここメジャーですね。メジャー7ですね。メジャー7度ですね。ルートと3度。そして薬指でメジャー7度ですね。どうですか？3度が入るとおしゃれな雰囲気が出てきた気がしませんか？はい、押さえにくい場合は左手の親指の位置、手首を前に出すを意識してみてください。難しいけど頑張って弾いてみましょう。次に7度マイナーセブンスです。どこを押さえるでしょうか？探してみてください。どうでしょうか？コードを分解して考えてみましょう。7度は1度の隣でしたね。はい、ここですね。そして M7。M はマイナー3度の M でしたね。はい。そしてセブンスは何もついてないので、メジャーセブンスの隣。マイナーセブンス。はい。なので、B マイナーセブンスですね。この三角形を意識してください。次は6度マイナー7。ということは、この三角形のまま6度を弾けばいいんですよね。はい。では、一連で弾いてみましょう。2、3、4。はい、どうでしょうか？マイナー7の三角形覚えてくださいね。ではキーを変えてやってみましょう。キーは E フラットです。コード進行はこちら。6度マイナー7、5度7、4度メジャーセブンス。まず形を確認しましょう。6度マイナーセブンス、先ほどやりましたよね。はい、三角形ですね。次にこちら、5度セブンス。こちらはどうでしょう？まずルートと3度、そしてただの7なので、セブンスなので、そう、マイナーセブンスですね。は
はい、小さい三角形になりました。そして4度メジャーは3度とメジャーセブンスですね。メジャー7度。はい。では、こちらも弾いてみましょうか。ワン、ツー、スリー、フォー。もう一度いきましょう。ワン、ツー、スリー、フォー。指の形でコードを覚えるときに、どの指が何度、コードに対しての何度を弾いているのか把握することがとても重要になります。3種類のセブンスコードが弾けるようになると演奏やアレンジの幅が広がりますので、ぜひ練習してみてくださいね。では次にこちら。まず3度マイナーセブンス、三角形の形でしたよね。 E フラットの3度のマイナーセブンスですよね。ですがルートが4弦を弾いている場合、マイナー3度はオクターブ上のマイナーサウンドを使った方がベースのコードには綺麗に響きます。はい、ここですね。一直線の形になりました。はい、マイナーセブンスの下にマイナーサウンドがありますね。次に2度マイナーセブンス、はい、同じ一直線です。そして7度マイナーセブンス、はい、同じ一直線ですね。そして1度メジャーセブンス、こちらは3度と7度、両方ともメジャーの位置ですね。どうなるでしょうか。そう、どちらもマイナーから一つ横にずれるということですね。はい、こういう響きですね。それでは弾いてみましょう。ワン、ツー、スリー、フォー。もう一度いきましょう。ワン、ツー、スリー、フォセブンスコードにも何度がメジャーセブンスで何度がセブンスなのか規則があります。マイナーコードから見ていきましょう。マイナーの時はセブンスを弾いていますね。はい、そしてメジャーコード、1度と4度はメジャーセブンス、5度の時だけメジャーコードとセブンスの組み合わせになるので注意してください。どうでしょうか。5度以外はメジャーとメジャーセブンス、マイナーセブンスの組み合わせなので少し覚えやすくなっていますね。さあ、以前やったレッドイットビー覚えていますでしょうか。こんな感じのでしたよね。ベースのフレーズはコードからということで、基本となるルート3度、5度、7度をやってきましたね。このレッドイットビーのベースフレーズもルートと3度、5度、7度を使って弾いています。もう一度ゆっくり弾いてみますね。指板のどのあたりを弾いているのか、目で見たり、何度の響きがするのかを、音を探して耳コピ、目コピにチャレンジしてみてくださいね。
はい、いかがでしたでしょうか。ルート音と相性のいい3度と5度に比べて7度、セブンスはやや不安定な響きがしましたね。ですが3度と組み合わせることで明るいとも暗いとも言えないような雰囲気のコードになりましたね。これがおしゃれな感じを出しているのかもしれませんね。さあ次回はこれまでに学んだ度数、キー、コードがどうつながっていくのかっていうのをやっていきますね。ではまたお会いしましょう。